タイ保健省は政府会議において新型コロナウイルスのワクチン接種者に渡航の自由を認めるワクチンパスポートをタイの首相は3月2日観光復興へ向けて、こんにちは、人生に楽しい旅を、住明です。今日は外国人観光客の受け入れの最大の切り札とも言われるワクチンパスポート。タイではその検討の段階に入り始め、観光省や保健省、また首相からの今後のプランニングについての発言が出てきておりますので、そちらについてお伝えさせていただきます。また世界でもこのワクチンパスポートについて大きな動きが起こり始めています。そちらも合わせてお伝えさせていただきます。今回お伝えするポイントは、まず1つ目、タイ観光省からの発表。そして2つ目はタイ保健省からの発表。そのタイ保健省からの発表に関連した内容としまして、3つ目としまして EU でのワクチンパスポートの状況、そして4つ目はイスラエルでのワクチンパスポートの状況、そして5つ目としましてタイの首相からの発表、6つ目にタイの現在のコロナの状況、こちらいろいろとお伝えさせていただきます。今回も盛りだくさんで様々な最新の情報を詰め込んでいる動画になりますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは旅のこととか海外のこととか出入国情報、世界の最新情報をお伝えしています。刻々と変わりつつある海外渡航事情、そちらも最新情報を追っていってお伝えしていきますので、ぜひチャンネル登録してみてください。それではまずはじめにタイの観光省からの発表をお伝えさせていただきます。外国人観光客を受け入れるために提案されているワクチンパスポート。このワクチンパスポートに関しては、最初はアイデア止まりで一瞬で却下されたんですが、タイのプラユット首相がワクチンパスポートを持つ者は隔離なしでの入国を認めるための検討をするという発言をしたために事態が動き出しました。まだ発言があってから1週間も経ってないので、正式に何かが決まったというところではないんですが、タイ政府観光庁や観光省がさらなるプランを提案しだしている、そういった段階であります。それではどのような状況になっているのか、こちらアジアトラベルノートからの記事になります。タイでは外国人旅行者向けの入国の際の新たな隔離方法としてエリア検疫というものを導入することを検討しています。これは先月から試験的に始まりましたビラ検疫というものと同じように、最初の数日間は部屋の中で隔離をしなければならないんですが、その後はホテルの敷地内にある飲食店やプールとかプライベートビーチなどを利用できるようにする、そういったものになります。現在観光スポーツ省が準備している案では、外国人旅行者に人気の高い5カ所、プーケット、パタヤ、サムイ島、クラビー、チェンマイ、こちらにある宿泊施設が対象となる予定です。もう少し詳細を見ていきますと、利用者は最初の3日間のみ客室内で隔離されます。そして入国者は2週間の隔離期間がありますので、残りの11日間はホテルの敷地内を自由に行動できるというような、そういった計画ということです。すでにこの5カ所で計50以上の宿泊施設がこのプログラムへの参加を希望しております。現在このエリア検疫を希望しているホテルの分布なんですが、プーケットでは24カ所、計2752室、チョンブリー、パタヤでは16カ所、計2522室、サムイ島では10カ所、計288室、クラビーでは7カ所、計1024室、チェンマイでは1カ所130室、こちらが現在このエリア検疫に関しての希望を出しているということです。エリア検疫が決まれば、もっとホテルの数、また部屋数も増えていくと思われます。観光省の大臣はこのエリア検疫に関して今月中には政府で認可される見込みであるとしています。ワクチン接種者に対して隔離なしでの渡航を認めるワクチンパスポート導入には時間がかかるため、まずはこの隔離方法エリア検疫で外国からの観光客を呼び込みたいとしております。またもうすでにロシアから連絡が入っているようでして、ロシアからプーケットへ向けてチャーター機によっての団体が来る予定で、これがエリア検疫の第一陣となる、そういった予定であるということです。またこのエリア検疫に向けてワクチン接種の準備も進み始めております。タイ観光省はこれからお伝えする5つの地域、プーケット、サムイ、チョンブリー、チェンマイ、クラビー、この地域で観光事業に携わる人々のために5万回のコロナワクチンを割り当てることを提案しているということです。
ちなみに先ほどお伝えしましたこの5つの地域でエリア検疫を希望しているホテルなんですが、全部で58あります。そしてこの58のホテルで働いている従業員は延べ1万3000人ということです。ですのでこの1万3000人がワクチンを2回接種するためには2万6000回分のワクチンが必要となります。ですので今回この5万回分をこちらの地域で観光事業に携わっている人たち、そういった人たちに回すようにそのように提案しているということです。そうすることによってワクチン接種者たちがエリア検疫で入ってきた外国人たちに対応することができ、従業員たちの安全も守るというようなそういった計画だということです。それでは次はナショナルタイランドからの記事、3月2日になります。タイ保健省の発言になります。タイ保健省は3月8日に行われる政府会議において、新型コロナウイルスのワクチン接種者に渡航の自由を認めるワクチンパスポートを議題とすることを明らかにしております。このワクチンパスポートを取得するための手続きの方法や入国者に対する隔離の撤廃もしくは短縮化、またこのワクチンパスポート制度導入における問題点などを協議する予定だということです。国外から入ってくるワクチンパスポートを保持している者には隔離なしでの入国を認めることを目標とし、今後国外でのワクチンパスポートの発行状況などを参考にしながら作業を進めていくとしています。EU も今月中にワクチンパスポートを発行するための法案を提示すると発表しています。ただ具体化するまでには少なくとも3ヶ月はかかるとのことです。タイでもようやく議論が始まるという段階で、実際に導入されるまでにはまだ時間がかかると見られています。ということでですね、このワクチンパスポートという案は各国が注目しているそういった案件になりまして、だんだんと世界基準になってくるんじゃないかなというようなそういった動きが見られ始めています。こちら3月の2日読売新聞からの記事になります。こちらを読ませていただきます。 EU 執行機関の委員長は3月1日、新型コロナウイルスのワクチンを接種した人に移動の自由などを認めるデジタル証明書、ワクチンパスポートを発行するための法案を3月内に加盟国に提示すると明らかにしました。 EU 圏内や外国へ仕事や旅行で徐々に安全に移動するのが狙いだと強調しているということです。そのために EU ではワクチンパスポートの発行に向けて接種したワクチンの種類や PCR 検査の結果、またこれまでに新型コロナウイルスに感染した経歴があるかどうかといった情報を EU 加盟国間で共有できるような仕組み作りを進めているということです。 EU 委員会によると、こうした技術的な準備や加盟国間での手続きに少なくとも3ヶ月間はかかると見ています。このワクチンパスポートに関してはもうすでに接種が進んでいるイスラエルでは導入がされている状態です。イスラエルでは2回目の接種が終わった人たちはワクチン接種の証明書をダウンロードすることができて、ジムや映画館、ホテルなどの自由な利用、また旅行することができるようになっています。それではイスラエルの話が出てきましたので、こちらのワクチンパスポートの状況、どういうようなものなのか見ていきたいと思います。 NHK の記事、2月24日になります。イスラエルワクチン接種証明グリーンパスを発行という記事になります。世界でも早いペースで新型コロナウイルスのワクチン接種が進んでいるイスラエルでは、ワクチンを接種したことを示す証明書グリーンパスを発行し、スポーツジムやイベント会場へ出入りするために必要となっています。これまでイスラエルではスポーツジムが半年間ぐらいにわたって閉鎖されていたりとか、そういった状況なんですが、このグリーンパスというワクチンパスポートを発行することにより、それを持っている人たちはジムを利用できるようになったということで、閉鎖していたジムたちもオープンを始めているということです。またイベントなどにも参加できるようになり、参加人たちから喜びの声が集まっているということです。このグリーンパスとイスラエルでは呼ばれているワクチンパスポートなんですが、どのような形で発行しているか、今後他国もこのシステムを真似していく国が多くなってくると思いますし、日本でもこのシステムを採用する可能性があると思いますので、その仕組みに関して少し深掘りしてお伝えさせていただきます。このグリーンパスというものは、新型コロナウイルスのワクチン接種を受けたことを示すイスラエルが発行している証明書です。ワクチン接種を2回受けた人なら誰でも証明書を受け取ることができます。イスラエルでは政府の公式ウェブサイトで自分の ID カードの番号や電話番号を入力することで発行されるほか、政府が開発したスマートフォンの専用アプリでも表示できるようになっています。またインターネットを使わないユダヤ教の教えを厳格に回る超正統派と呼ばれる人たちや高齢者は公的な保険機関の窓口などでグリーンパスを受け取ることができます。このグリーンパスはスポーツジムやプール、
それにイベント会場などで提示することが義務付けられていて、利用にあたっては施設側が専用のアプリで利用者のグリーンパスに掲載されている QR コードを読み込むと、ワクチンの接種時期などの情報を確認できるようになっています。さらに、すでに新型コロナウイルスに感染した経歴がある人は回復証明書が発行されており、グリーンパスと同じように提示することで施設などを利用することができるようになっています。このような形でウェブサイトから入手することもできますし、また実際に保険機関に行ってダイレクトに入手することもできるということです。またその入手したカードを持っていることによっていろいろな施設を利用することができ、イスラエル国内を旅行することができるようになっているということです。前のこの動画でもお伝えさせていただいたんですが、イスラエルはなぜこのワクチンの接種を早い段階で進めているのかというのは、出遅れている各国のワクチン接種状況、これに先んじることによってイスラエルのビジネスマンたちが各国に行くことができるようになる。そうすることによってイスラエルが他の国よりも経済的に抜きん出ることができるようになる。それを目標として国民たちの同意のもと一気にワクチンの接種を進めているというような状況でもあります。ですのでこのグリーンパスというのは現在はイスラエル国内だけで使えるような形にはなっているんですが、これはまだ試験段階というところで、今後国外へ行くためのワクチンパスポート、海外で自由にビジネスをできるようになる、そのための布石である、そういった見方もできるんじゃないかなと思います。それでは次、3月2日、ロイター通信からタイ首相の発言、そちらについてお伝えさせていただきます。タイの首相は3月2日、観光復興へ向けて、海外旅行者向けのワクチンパスポートの発行に関する研究を指示したことを明らかにしました。タイはコロナ禍で大打撃を受けた観光産業の復活に取り組んでいます。観光が主要産業のタイでは、かねてよりワクチンパスポートの構想が検討されていました。しかし、具体的な導入予定は設定されていませんでした。ただ、ここに来て具体的な動きが出始めています。来週には関係当局がワクチンパスポートの取得手続きやワクチンパスポートを持った入国者の隔離手続きについて協議をする予定です。プラユット首相は、まずはワクチンが感染拡大防止にどの程度有効か見極め、他国と足並みを揃えて慎重に進めると方針を述べているということです。ということで、タイの状況、世界の状況はこのような形でワクチンありきの方向へと進みつつあります。このワクチンパスポートを使うことによって各国への入国が隔離免除になるのか、それとも隔離期間が少なくなるのか、それはまだわからないんですが、このワクチンパスポートというものが大きな影響力を持つというのはほぼ決定的な事実になってきていると思われます。タイも観光大国として EU やイスラエル、そういった他の国々に遅れを取らないように慎重でありながらも、このワクチンパスポートをどういうふうに採用していくか、来週から具体的に話し合いが進められていくということです。このチャンネルでも今後も海外渡航に関して最新情報、またワクチンパスポート情報、こういったものを追っていき、皆さんにお伝えさせていただければと思います。それでは現在のタイのコロナの状況、そちらについてお伝えさせていただきます。一つ大きなニュースがあります。サムットサコンの中央エビ市場が再開されたということです。昨年の12月に新型コロナウイルスのクラスターが発生し、現在のタイの新型コロナウイルス第2波の元になったとも言われているサムットサコンの中央エビ市場なんですが、昨年の12月19日から閉鎖されていたんですが、先日3月1日から再開がされました。3月1日は夜明け前から多くの人々で市場は賑わっていたと伝えられています。ようやくタイは規制緩和が進み、このクラスターの元になった元凶である中央エビ市場も再開されたということです。それでは現在新規感染者の数はどれぐらいなのか、3月2日のバンコクポストからお伝えさせていただきます。3月2日は新規感染者はタイでは42件だったということです。そのうちタイ国内では39件、海外から入ってきた人たちからは3件が見つかっているということです。ちなみに12月にクラスターが発生したサムットサコンでは24件が見つかっているということです。24件のうち12人がタイ人、12人がミャンマー人ということです。ですので、このサムットサコンの24、そして海外から入ってきた3、これを足すと27、42から27を引くと15になりますので、タイ国内でサムットサコン以外で見つかっているのは15件ということになると思います。だいぶ数も減ってきていると思います。いかがでしたでしょうか。今回はタイのワクチンパスポートの情報と、それだけではなく世界のワクチンパスポートの情報についてもお伝えさせていただきました。まとめますと、タイ観光省はエリア検疫、こちらが今月中に認可されて始まる予定だというふうに話しています。
タイ保健省は3月8日に行われる政府会議において、ワクチンパスポートの手続き方法や入国者に対しての隔離を撤廃するのか、それとも短縮化していくのか、またワクチンパスポート導入における問題点などを協議する予定だということです。また EU ではワクチンパスポートを発行するための法案を今月内に加盟国に提示する予定だということです。そしてイスラエルではもうすでに国内でワクチンパスポートが使われ始めており、ジムとかイベントとかそういった会場で利用され始めております。またタイ首相は関係省庁に対して観光復興のためにワクチンパスポートの研究を指示したと発表しております。この研究というのはワクチン接種証明書の発行に関する研究だということですので、他の国々がどういったプロセスを持って発行しているのか、そういった研究になってくると思います。世界では徐々にワクチン接種者の割合が増えてくるに従い、このようなワクチンパスポートというような大きな動きが始まりだしています。日本は結構遅れているところはありますが、世界は先にどんどん進んでいる状況でもありますので、日本も少しずつこういった状況に近づいていってもらえればなと思っております。そして海外に行ける日が早く近づいてくれればなと思います。今回もいろいろとお伝えさせていただきました。これからもどんどん最新情報をお届けしていきますので、 YouTube 頑張って投稿していきますので、よければぜひチャンネル登録お願いします。そしていつもいいねとかコメントをいただいてありがとうございます。今回もこの動画を見ていただいてありがとうございました。